がよろしいですか。これは多分ファカリセット。カリガンとスープカリ。あ、すいません、お願いします。ですわ。はい。でセットとエチセット。エチね。はい。以上。はい、以上で。はい。たまにこの間なんか5日間ぐらいで一人大阪の仕事でね。はい、じゃあいただいてきますね。カレーフェルテープスープ。こちら今日のベジタブルリストですね。ありがとうございます。A と B、だから野菜がいいよね。時代設定がさ、ちょっとさ、私が生まれた時とか、1900年とかそういうのが出てくるわけです。それらだからもっと上だから、戦後の死んでるわ。21年だって、もう5年前。死んだのね。最後死ぬのね。卵。あ、ポテト。なんか一生のこういう風な話になったのかみたいな。確かに。送ってあったのに、なんかずっと2回か3回ぐらい言ってんだけど、後で見よう。ずっと見てペーペーも請求したあれなのね、なくなっちゃうのね。あ、送りで。
museum. 何のブックだっけ？ museum. Cafe museum. 承知します。
しいですか？はい。でいいです。はい、いただきました。ありがとうございます。あ、綺麗。ラベルチョチャ。Oh my god. Thank you. めっちゃ可愛いね。こちら、アイス抹茶オレはこちらで。はい。わあ、はい、美味しそうですね。はい。おまんじゅうの方は熱いですからね、こちら。あはい、気をつけてください。ありがとうございます。はい、じゃあすごい抹茶ね。Can you read it? この店のカセパラビットよ。わー。美味しい？美味しい。
あー、食べたい食べたい。So sweet with red bean, red bean ตัวนั้น red bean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  美味しい。美味しい。食べたい。中もレピナるし。美味しいじゃん。すっげえ。こっちまではすごい綺麗な景色もいっぱいあったんですけど、遅かった。そうですか。はい、危ない。雨上がりで綺麗ですよね。やっぱ血が一番綺麗だけど、もう時間が経ちます。ありがとうございます。本堂が2時に閉まってしまうので、本堂から見せていただいたのがよろしいかと思います。はい、階段をしていただきますと、正面が本堂です。まだ丸々開いていますので。そうです。はい。兄さんバイトですか？兄さんバイトですか？
赤ですか。About 2 kilometers, turn right. Do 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 do.